に私も異世界転生デビューってこと。そこの君は召喚者？私の名前はモイメロディー。生前のジョブは漫画家で、転生後の私のジョブはスキルは何が選べる感じ？魔王を倒すとか目的はある？転生じゃなくて転移系なの？強くてニューゲームはなしな感じ？そっか、残念。でも君には興味ありだからいろいろ取材させてね。